Sunshine through the window いつかモーニング TV。 Good morning everybody、 おはようございます。シンガー、コンポーサー、そしてレッドアイ推進長のいつかです。今日も見てくれてありがとうございます。さあ突然ですが皆さん、こちらのシンガー、ギタリストご存知でしょうか。ジェイン・カーニー、はい、彼はですね、有名どころで言うとジョン・メイヤー、アビル・ラビンちゃんなどと共にツアーを回った経験がある方です。そして U2 のオープニングアクトを務めたり、あと私が大好きなキース・アーバン、そしてスティービー・ワンダーとも共演したことがあるすごいスキルの持ち主なんですね。そんな彼が実は先日日本に演奏しにやってきていたんです。ソロツアーです。たまたま私が遊びに行っていた下北さんグッドヘブンズで彼の演奏を見かけたんですが、そのスキルに釘付けになってしまいました。まずは聞いてみましょう。取材しようと思ってね行ったわけではなかったので、ちょっと映像が見にくいかもしれませんがご了承ください。さあ彼が鳴らしていた音、すごい不思議な音になっていましたよね。ピッキングしているのとちょっとそれを追いかけるような音が鳴っていました。きっとディレイを使ってるんだろうなというふうに思ったんですが、実際に演奏後に彼にどんなエフェクターを使っていたのか聞いてみました。Echo record. Adeline Brett echo record. So I use that. And then I use this for slapback. So that's always on. A little bit of slapback. It diminishes in a very sort of spongy, light way. It's not like an authentic delay where it sounds like digital delay. It's very spongy and nice.動画だけでは見づらかったかもしれませんので大公開しちゃいます。彼の足元はこんな感じ。いろんなエフェクター入っていますね。今回のライブはマイクを使わずに完全にアコースティックだったので、あんまりペダルは使わなかったそうなんですけれども、普段はガンガンに使っているそうです。ちょっと今日使わなかったエフェクトについても話してくれています。And I had this on for Crimey River. Japanese made pedal. H-A-O. Yeah. Ah, pitch. Oh, it's the coolest pedal. Oh, what a pedal. It does a fourth up and then an octave below that. So you get three notes when you hit one. So if you hit a C natural, it plays an F above that and then an F below that too. Very cool.もう一曲全員の演奏を聴いていただきましょう。こちらはですね、まあ、リバーブはかかってると思うんですけれども、それ以外はエフェクトに頼らずに生のギターの技術だけで見せている演奏です。シンガーそしてギタリストのジェイン・カーニーご紹介しました。皆さんに朗報です。なんと来年の1月グッドヘブンズにまた帰ってくるそうです。下北沢のグッドヘブンズはですね、美味しいフィッシュ&チップスが食べれるところとしても有名です。詳細が分かりましたらまたこちらの番組そしてウェブサイトなどでも告知したいと思います。そしてジェインが使っていた今回のエフェクターのレビューもこの番組でしていこうと思いますので、ぜひチャンネル登録してください。それでは Have a great day and I'll see you soon. いつかでした。バイバイ。Sunshine through the window. いつかモーニング TV.